そこまでの過程が見えるシューズだったり、ご縁のある人からいただいたストーリーがあるシューズを選んで制作してます。シューズの過程や起きた物事のストーリー、物語を組むことは僕自身の制作のこだわりであるので、そのストーリーを自分で理解して解釈して、それを自分の目線で変換式として答えを出すことだと思ってます。